しくお願いいたします。お手の横にいるのが木下で、お手か黒田くんです。ね、相方自分のことお手って言っちゃう子なんですけれども、ということで今回の企画は虹プロジェクト最終デビューメンバーは誰だパート2韓国合宿編。ハラハラということで、今回は虹プロジェクトを語る企画なんですけれども、はい、その前にですね、僕たちの過去動画でパート1東京編を語った動画がありますので、そちらの方をまず見てからこの動画を見るとより楽しめますので、ぜひよろしくお願いいたします。ということでね、黒田くん、どう、あれからパート1の話をして以降、あのね、 CM とかさ、そういうので結構ネットとかでも見るし、うん、すごい、うん、盛り上がってんだなって感じますね。そうだよね、うん、そうそう、このパート2韓国最終合宿編ももうそろそろね、佳境を迎えてきまして、2020年6月25日の深夜に最終デビューメンバーの発表がされるんですよ。おー、もうめちゃくちゃもう大詰めってことね。そう、だから僕らね、まだね、あの人数もわからない状態ですからね。おー、うん、でね、まあパート2の内容をねこれから語るんですけど、正直語れない、ふざけんな。なんで怒る理由がわかんないけど、いや正直パート2はもうパフォーマンスレベルもそのドラマ性もちょっと高次元すぎて僕には語れない、だから見て見て感じて泣いちゃう。とにかくもう見てもらわないとわからないわけね、うん、そうそうそう、だからね、今回はね、あの前回の動画で掘り下げられなかったメンバーを中心にメンバーの紹介をしていく動画にしていこうと思ってます。なるほど、うん、だからね、この動画を見た後にデビューメンバーを知らずして最初から見てみるっていうのもありですよね。あ、なるほどね、うん、だから今からそのデビュー候補メンバーを僕なりに独断と偏見で紹介させていただきます。おで、まず最初に紹介するのは彩香。キャッチフレーズをつけるとしたら、ナチュラルな可愛さは引力。どういうこと？これです。いや、あるじゃないか。引力がちょっと分かんないですね。いや、見たら分かるからね、これは。いや、彩香はね、あ、まあ、これ、軽省略させていただいてますけれども、はい、彩香はもうね、可愛さが自然と出てんの。マイナスイオンみたいな。彩香は、加湿器です。いや、違いますよ。違いますか。まあでも自然とこう可愛さが出ちゃってんのね、そう、彩香さん、はい、でサンリオでいうところのマイメロちゃんです、うん、あー、うん、なるほど。誰にでもみんなから愛される可愛さがある子ですね。ほう、あー、これも彩香ちゃんも本当もうみんな好きになるね。どう思う？やっぱそういう可愛らしいメンバーの方はね、やっぱ入ってほしいですよね。そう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 、本当そうなんだよ、うん、続きまして、マヤ。キャッチフレーズは、一度心をつかまれたら離れられない表現力。おー、でもマヤはね、軸となる表現の力がもうすごすぎるから、だからもう可能性の塊だよね。何にでもなれるの、マヤって。そう、ごめんね、継承略させていただいてます。だからね、もう何にでもなれるから、うん、プロデューサーの意向とかに沿った表現も多分できると思うよ。なるほど、なるほど、で例えるならね、あの誰しもが知る表現の天才、ガラスの仮面の北島麻也さんですね。おお、名前の通り、そう、いや本当そのぐらい、あのね、表情を見てほしいね、黒田君にも、リスナーさんにも。どう、いや、やっぱダンスとかお芝居とかね、うん、その表現力豊かな方はね、ぜひね、やっぱね、そうなのよ、見てほしいですよね。珍しくいいこと言うじゃん。ありがとうございます。ダンスに出てんの、その表現力が。お、難しいを乗せるの。確かに。続きましてがね、まゆか。キャッチフレーズが、妖精の中の妖精の中の妖精。妖精ばっかりえ、ちょっと不思議ちゃんみたいな、そういう感じ。いや、もう妖精なんすよ。いやいや、人間ですよね。そもそも、いや、人間ですよね。妖精っぽい人間ですよね。妖精です。いや、言い切るかい。まあね、そのくらいね、めっちゃキュートで愛らしい子なんですよ。おお、だからね、もしね、まゆかちゃんが、うん、カイジの沼だったら、もうずっと投資し続けるよね。カイジ、ごめんなさい、わかんないです。いや、坂崎のおっちゃんがそうにならずに済むんよ。あ、そうだ。どう、うん、もう坂崎のおっちゃんの印象が強いけどだから、まゆかは坂崎のおっちゃんだ。いや、違いますよ、妖精みたいな人で、まあ、続きましてね、うん、ニーナ。キャッチフレーズが、高音域のプロフェッショナル。
おお。いや、このニナちゃんがですね、もし僕が運営だったら絶対に手に入れたいぐらいのエクスカリバー級の武器になると思うんですよ。そんなに強い、うん、ちょっと武器って表現はごめんね。だから広角機動隊でいうところの斎藤ですよね。誰何それ。だから俺が元子だったら絶対ニナちゃんに対して斎藤そいつをよこせって言うよね。うん、わかんないな。斎藤ニナです。違いますよ。ニナ単体でしょ。どう、うん、また広角機動隊の方が強くなってますけど、うん、歌唱力がすごいのね。えぐい高音域がすごい。あ、高音域マジで頭一つ抜けて、うん、高音域が安定してるの。やっぱグループであるとやっぱそういうね歌唱力担当的な人は欲しいですよね。そう、毎回取り合わせつからね。続いてがリク、キャッチフレーズが二次プロジェクトに絶対不可欠な主人公です。主人公なの。そう、まあね、パート1でね、ある種の主人公がミーちゃんって言った通り、もう一人の主人公みたいなもんなんですよ、リクちゃんは。要は JIP 練習生だったミーちゃんと、うん、普通の通常のオーディションを受けてきたリクちゃん、この二人の主人公がいるみたいな形で僕見てますね、ちょっと。あ、なるほどね、うん、だからミーちゃんがキルアならリクはゴンですよ。何のアニメ何ですか、ゴン。何、ミーちゃんがエルならリクちゃんはヤガミライトですよ。多分デスノート。もうジャジャンケン最初はグーですよ。何ですかそれ。ジャジャンケン最初はグーでかましたのか。いや、わかんないよ。グー出すと思う。出す。パー出したるよ。いや、もうただ単にいつもトラップまさかのパー出すよそうだ、ね、攻撃力弱いよ。まあそんな感じでリクはゴンです。結局リクちゃんよくわかんねえまあ主人公だね、うん、主人公が。どう、うん、いや、やっぱね、そういうミーヒちゃんとリクちゃんがいることで、うん、やっぱこうね盛り上がっていきそうですね。そうね、うん、続きましてがリオ、キャッチフレーズが確かな歩みによって掴み取った本当の自分、うん、哲学的ですねでも意外と JYP のモットーを体現してるような子なんですよ。いや、リオちゃんはね、うん、こう全てをクリアするような堅実で正しい精神を持ってるんですよ。だからこの方はもうどんな壁が立ち塞がってもきっと乗り越えていける方なんですよね。なるほど。だから進撃の巨人でいうところのエレン・イエーガーですよね。また分かんないですね。駆逐していくよ、どんどん。おうおうおう、壁をね、そして乗り越えて本当の自分を手にしていくんですよ、彼女は。と、黒田君にも正しい精神が通ってる？全くですね、通ってないですね。全くっていうのもおこがましいわ。すいません厳しいなで続きましてがね、リリア、キャッチフレーズが可能性の成長譚。リリアちゃんはね、うん、まあ例えるなら、うん、こう我を忘れたらガッと戦闘力がある孫悟飯ですね。ドラゴンボールできたな。あ、分かった、それは分かった。おお、あのナメック星の時おかっぱよね。知らないな。だからきっとさ、今後はセル戦の時のね、親子カメハメハを打つ孫悟飯みたいになるよね。さあ、アニメ情報多くない？そもそもなんか20分の話よりアニメの情報がすごい強く入ってて全然わかんないですけど。いや、もうぼんやり後ろに孫悟空がいるみたいな感じで、親子カメハメあー打つみたいな感じぐらいになりますよ、リリアちゃんはね。そんななんの。どう、ドラゴンボール強いですけど、まあ、可能性があるんですね、リリアちゃんね。そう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 、体型までね変わった風に見えるからね。おー、リリアちゃんが一番すごいね。で最後は、うん、ユナ。こちらパート1の動画ではちょっとだけ触れたんですけど、うん、意外と他のオーディション東京会場にいた3人を中心だったんで、ちょっとここで扱わさせていただいてるんですけれども、うん、キャッチフレーズはね、うん、スランプの葛藤と快感を見せてくれたヒロインですね。おお、それどういうことですか。そうね、パート2内で、なんならパート1からパート2の間、正直意外とユナちゃん目立ってないんですよ、そこまで。他の練習生に比べて。それがね、スランプが原因なんです。それがパート2のどこかでどうつながっていくかですよね。なるほど。だからみんなちょっとね、あれ多分実力あるのになって思いながら見てるとこあるんですよ。ああ、それをこう出し切れてない、うん、のがどうなるかっていう感じですよ、パート2で。なるほど。だからね、配球でいうところのね、体調不良で途中抜けして敗戦した後にブラジルを行って
って一回りも二回りも大きくなる日向翔陽ですよね、やっぱり。知らないですね、うん、日向翔陽ブラジル、よくわかんないね。ブラジルでウーバーしたろかいってね全然わかんないよ、でまあそのパート2でさ、今までめちゃめちゃ調子良かった人が、うん、まあある種ランキングを下げるのよ。その J.I. パークさんに一応厳しい評価をもらった直後の子にこんな言葉を言ったんですよ。あれは J.I. パークさんの期待から来る厳しい言葉だから、うん、ちゃんにはこのままスランプになってほしくないんだよねって言うんだよ。おそれはスランプを経験したからこそ言える言葉だよね、その重さを。確かに、ね、感じるね。どう？逆境を乗り越えたからこそこう見える景色を持ってらっしゃるんでしょうね。そう、いやぜひ見てほしい。花くり子チャンネルということでね、ずっとメンバーをね僕なりにね紹介してきたんですけれども、はい、もう何よりも思うことは、誰も落ちてほしくない、全員デビューしてほしいって気持ちですね。あー、だけど、うん、最終デビューメンバーはね誰になるのか決まってしまいますからね。そうか。そしてこの動画が上がる頃には発表されています。本当に眠れない毎日ですよ。どう黒田くん、この話聞いてみて。いや本当それぞれね個性的なメンバーがいらっしゃって、ね、本当、うん、もう誰に決まってもおかしくない、こうハラハラドキドキですね本当に。うん、僕の紹介はどうですか？浸透率 100% でした、うん、あの 4% ぐらいですよ本当アニメ情報多すぎてなんかもう全然本質がつかめなかったですよ。そうなの？はい、俺コットンぐらいいったかなと思ったんだけど、いや全然染み込んでない。コンクリぐらいですよ本当に。でもなんとなく分かったでしょ。なんとなく分かりました、その熱量とか。はい、あなら良かったです、うん、じゃあ最後になるんですけれども、はい、まあ、僕が一つだけ言えることはですね、うん、まあ、この2次プロジェクトの経験、これだけは何にも代え難い貴重な経験であり、今後の未来につながる自信を持てる経験になると思うんですよ。なるほど。だから結局のところ今紹介した全員のメンバー練習生含めて、はい、素晴らしい未来が待ってることは確実なんです、あんだけ頑張ってるんだから。そうか、うん、だから誰が選ばれて誰が選ばれない、そういうのはあるかもしれませんが、人生っていうものに関して言えば彼女たちはこれからも努力を続けて幸せな未来が待ってる、それだけは確信して言えるなって僕は思いました。どうですか？いやこの二次プロジェクトにね、うん、この参加してる時点でさもうすごくこう頑張ってらっしゃるから、もうどうあってもこう皆さんね頑張ってほしいですね。そうね、うん、だから暗い未来が待ち受けてる黒田くんはそう思うんだね。決めつけ決まってんの暗い未来ってほぼ社用ですけれどもね。だからそういう黒田くんも二次プロジェクトを見て学んでみてはいかがでしょうか。はい、ということで最終デビューメンバーも楽しみです。じゃあねー、バイバイ。高評価そしてチャンネル登録よろしくお願いします。 OK ムーン。